だいぶ遅刻になっちゃったわね。まあいっか。1時間目と2時間目は社会と理科だから私嫌いだし、3時間目から行けばいいわね。あら、美咲さん。ああ、エリ先生、遅くなりました。あら、どうかされたんでございますございますか？ちょっとお腹が痛くって家で休んでたんですけど、だいぶ良くなったから学校に来たんです。あら、それは大変でございましたでございますわね。でももう大丈夫になったなら良かったです。では3時間目の授業から受けてくださいね。はい、わかりました。お腹痛いだなんて嘘に決まってるじゃない。エリ先生はすぐ騙されるんだから。ああ、美咲、エリ先生に嘘ついたのね。ああ、しよう、全部聞いてたわよ。お腹が痛いって言って嘘ついて、バレたら知らないからね。バレるわけないじゃない、あんたが黙っててくれればね。バレてますよ、僕にはね。えー、アラン先生。ああ、バレちゃった。美咲くん、君は嘘をついて遅刻してきたのかね。それは絶対にいかんよ。なんだね、君は。あ、違うんですよ、先生。あの、お腹は痛かったんだけど、でも、美咲くん、言い訳はもういいから。嘘をついた罰として、今後一週間、放課後の掃除と今日全教科の宿題を2倍やってきてもらうからな。わかったね、君。本当になんだね、君は。ちょっとアラン先生、ひどーい。ああ、かわいそうに。ま、頑張りなさい。じゃあね。あ、ちょっと、何よ。一週間掃除と宿題2倍ですって？ふざけてるわ。へえ、美咲が嘘をついたから、アラン先生に罰を言い渡されたわけね。1週間の掃除と2倍の宿題、大変だね。でもしょうがないんじゃない？自分が嘘ついたんだからさ。まあね、今頃ブツブツ言いながら掃除やってんじゃないの？もう、なんなのよ。なんで私が一人で掃除しなきゃいけないの？もううん、そろそろいいわね。綺麗になったし。はあ、帰るの遅くなっちゃった。もう。はあ、早く帰って YouTube 見たいのよ。ああ、宿題もあったけど、まあいいわね。YouTube 見よっと。朝になっちゃうけど、渡っちゃえばいいわね。
が事故に遭っちゃって、今病院に駆けつけたところよ。美咲ちゃんが？わかった、すぐ行くね。美咲ちゃんがどうしたの？美咲ちゃんが事故に遭ったって。おう、ちょうど車出してるからさ、送ってくよ。そうね、私たちも一緒に。うん。ああ、リカ。ああ、お父さんお母さんも来たのね。あ、うん、ちょうど一緒にいたから。で、美咲ちゃんは？結構ひどい事故だったみたいだけど、奇跡的に軽傷で済んだみたいよ。よかった。今、エリ先生とアラン先生がお見舞いに来てるわ。入ってきたら？あ、うん。美咲ちゃん、大丈夫？リカ、来てくれたのね。私は大丈夫、軽い打撲で済んだから。本当に美咲くんは赤になってしまったというのに渡ろうとしたなんて、何なんだね君は。車に気をつけなさい。そうですよ、車に気をつけないと。私、連絡があった時は心臓が止まるかと思いましたよ。君はね、最初はいい子かと思ったが、嘘をつくし、こうやって赤信号なのに渡ろうとして事故を起こすし、なんだね君は。本当にみんなに迷惑をかけて。うん、ちょっと先生。アラン先生。あ、いくらなんでも言い過ぎなんじゃないんですか。そりゃ美咲ちゃんは赤信号で飛び出して良くないことをしたかもしれないですけど、こうやって怪我して入院してるんですから、今そんなこと言うことないと思いますけど。しかもアラン先生の言い方は悪口に聞こえます。そうですよ、アラン先生こそ何なんですか、あなたは。生徒に注意する言い方ももっと他の言い方があると思うんですよ。ピエールさん、久々に見たらやはりかっこいいですね。あ、違います、違います。そうですね、もうちょっとアラン先生他の言い方があったと思いますよ。確かに赤信号で渡ってしまったのは美咲さんが悪いと思います。でもこれから気をつければいいことです。はーい、じゃあ僕はこれで失礼するよ。相変わらずあの先生言い方がきついわね。アランのやつ、ざまあみなさい。こらこら、美咲さん、そんなこと言うもんじゃないんですよ。本当に美咲さん、気をつけてくださいね。そうよ、本当にびっくりしたんだから。わかったわ。でも今日は最悪な一日だったわ。動画を最後まで見てくれてありがとう。グッドボタンもよろしくね。今日の動画はこちらの方たちのリクエスト動画だよ。リクエストありがとう。みんなもリクエスト待ってるね。今日の質問はこちら。リカちゃんたちに血液型とかあるんですか？っていう質問です。私、香山リカは O 型です。あと、翼は AB 型。あ
後の子たちはわからないの。わかる子いるかな？もしわかったら教えてね。動画クイズだよ。みさきちゃんは家に帰って何を見たくて急いで書いてたかな？わかったらコメント欄にコメントしてね。チャンネル登録はこちらからでも登録できるよ。サブチャンネルのアンリカルームもよろしくね。次はどっちの動画を見る？またね。